海や川でのレジャーが本格化するのを前に、子どもたちが命を救う方法を学びました。三重県尾鷲市の小学校で行われた講習会には、5年生と6年生の児童が参加。消防署員から心臓マッサージや AED の使い方を教わりました。テンポは1分間に100回から120回のテンポ。1回もやったことがなかったけど、初めて心肺蘇生のやり方、AED のやり方を知れてよかったと思いました。思ったより難しかったけど、しっかりと覚えて、もし誰かが倒れていたら、ちゃんとできたらいいなと思います。